社員全員で、ゼロから、一から何か新しいことをやりたいっていうことでこのキャンプ場を作り始めて、今現在に至ってるんですけども、最初は本当にもうささかりから始めて、それからコツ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 と今の状況になってるような感じですね。当初はフリーサイトのキャンプ場とグランピングっていう形で2つの経営体系でやってたんですけども、やはりお客さんに来ていただいて、やっぱり嫌な思いをして帰ってほしくないっていうことから、今年からグランピングと、あとオートサイトっていうことでやり始めたような形ですね。で、キャンプ場の名前もビレッジ大滝から丘の星空グランピングビラに変更したような感じになります。ここの一番の特徴はやっぱり手作りでですね、基本重機とかも入らないで、自然を壊さないで、自然の形をそのまま生かしたグランピング場の施設になっていると思います。私たちのキャンプ場は昔ながらにあるキャンプ場の上にグランピングっていうような施設を作ってるんで、自然を思いっきり楽しめるというか、そういうような施設になってると思います。今後今現在グランピング施設結構増えていると思うんですけども、その中でグランピング場ってどんどんお客様が選んでいただいて最終的に少なくなると思ってるんですよ。その中で北海道のグランピングといえば丘の星空さんグランピングビラだねっていうような、最後まで残る施設を目指して経営に携わっていきたいなと思ってます。強いて言えばやっぱりお客さんにせっかくアンケートをいただいてるんで、その中でやっぱりお客様の意見をうちらは少しでも叶えてあげたい。やっぱりその叶えることによって次のお客さんもそれに満足していただけるっていうふうに思ってるんで、そのあと手掛けるって言ったらそのお客様満足度をもっともっと上げていくことの施設の改良ぐらいしか考えてはいないですね。と料理については今現在シェフ2人で現地の食材を使って料理を提供しているような状況になっています。でお客様からの評判も非常に良くて、皆さん非常に満足して変えられているような状況でいます。で今後も料理に関しては毎年いろいろ内容を変えてですね、今後もお客様に喜ばれる料理を提供していきたいと思っています。